はい、今日は、宮崎から韓国に、なんと国際線が飛んでいるということで行ってみたいと思います。こっちの国際線の出発口の方初めて来たんですけども、ちょっとどんな感じか撮影しながら行ってみたいと思います。はい、ここが手荷物預け場です。宮崎空港のここから保安検査場に向かいたいと思います。ここが響きの、あのこのラーメンが上下してるやつが有名です。はい、そしてですね、こちらが飛行機に乗るときに、こちらは国内線も国際線もこのエスカレーター絶対乗るんですけども、今宮崎県はですね、南国ということでポケモンのナッシーとコラボしていろいろなキャンペーンをやっております。そして、野球のキャンプシーズンだったのでいろいろな野球のチームが来てキャンプをしているので、こんな感じでイベントが行われておりました。そしてこちら側はお土産コーナーとなっております。はい、いろいろな宮崎の美味しいお土産があるので、ぜひもし来た方は買っていってください。そして今映っているのが国内線の搭乗口ですね。国際線はこの奥に乗り場がありますので、僕もね初めて行きました。あとここに国際線の乗り場があるんだっていうのもね、今回初めて知ることができました。ということで、いよいよこのゲートを通って国際線の方に乗り込んでいこうと思います。はい、そしてここが出発口、あの荷物の検査とかが終わって国際線に乗る待機の場所なんですけども、もうここからはもうね韓国語がたくさんあって、もはや韓国って感じでしたね、すでに。はい、免税店なので、あのお買い物をする方はすごくお得にお買い物ができます。ここの価格表記とかももう韓国語が入ってたりとかしてですね、もう韓国気分を味わうことができます。今のところ宮崎は韓国のみの国際線なので、宮崎から韓国に帰る方にとっても優しくなってるんじゃないかなと思います。はい、そしてですね、ここは日本の、あの化粧品メーカーの化粧品が置いてあるところなんですけども、ここ免税価格になってまして、もちろん日本人の僕たちも買うことができるんですけども、もう6000円のものが4200円になってたりとか、ここはお酒ですね、3850円が3200円とで買えますよというふうになっておりました。そして今回乗るのがこのアシアナ航空の飛行機です。いや、思ったより、あの人が多くてというか満員でした。ほぼほぼもう満員でした。はい、前の方にはですね、ビジネスクラスが何席かあって、もう後ろの方もねこんな感じでエコノミー席になるんですけど、もう座席も綺麗で広くてすごく快適でした。宮崎から韓国に出発します。はい、宮崎を飛び立って韓国に行きます。僕自身韓国初めてだったので、はい、どんな感じなのかなとワクワクしながら、バイバイ宮崎。海が見えるのがいいですね。この波打ち際、宮崎の海岸線がとても綺麗です。そしてこっちのアングルもいかがでしょうか。これ多分宮崎のだいたい今街中が映ってるんですけども、僕の住んでた駅目台だったり、よく行ってたイオンだったりとか、はい、通学路が映っております。はい、そしてこの後間もなく機内食が配膳されます。この後開けてみたいと思います。はい、じゃあ開けてみたいと思います。これはちょっとあったかいですね。なんだろう、おお、おいしそう。あ、米だ、おいしそう。そしてまだこれはキノコ、チキンっぽいですね。そして
で、こっちはこれどうやったっけ、こうか、こっちか、パンとサラダと水だ、コチュジャンソースだ、コチュジャンソース、コリアン、ホットペーパー、プレーパ、パステソース、ちょっとわかんないですけど辛そうなソースがついてました。しばしもぐもぐタイムでございます。ドリンクもコーラとオレンジとお水から選べて、僕はオレンジにさせていただきました。想像するように味のちょっと濃いめの感じですね。美味しい。これがスマホスタンドとか iPad ホルダーになってて、モニターがない代わりに自分でここにね何か端末を持ってきて置けるみたいな感じですね。はい、あ、書いてありました、こんな感じです。これめっちゃ便利、他の飛行機にも欲しいですね、はい、あとは足元に今コンセントと使ってるんですけど、あとここに USB もあります。はい、まあシンプルなんですけど、まあ狭くなく広くもなくって感じですね。まあ拳1個分ぐらいは、まあ言うて2時間もないぐらいなので全然快適に過ごせますね。東京と同じぐらいなので。それでは到着までゆっくりしたいと思います。いよいよ韓国の地が見えてきました。はい、まあなんかまだ韓国っぽさというか、なんか東京って言われても分かんないような感じがするんですけども、まあ、この後ね、はい、まだ羽田って言われてもね分かんないですよね。まあ、無事着陸できたということで、もう時間にして1時間40分なので本当にあっという間でした。はい、そして空港に到着しました。まあ、韓国語がすごいね周りに増えてきつつも、日本語の表記もあってすごく安心しましたね。分かりやすかったです。やっぱり初めてのね降り立つ土地っていうのはすごくワクワクしますよね。この後は出国審査です。はい、インチョン空港からここから鉄道に乗って次の目的地のミョンドンまで向かいます。はい、気温はちょっと、まあ、宮崎から比べたら寒いけど東京と同じぐらいかな。はい、まあ、でもこの後が寒くなるみたいです。そして駅にはバーガーキングがございます。大きいね、すごい。じゃあ鉄道に乗ってきます。はい、そしてここからですね、鉄道に乗るということで、東京でいうスイカとかパスモのような、交通系 IC、 T マネーカードを購入してそれにチャージして乗りましょうということになりましてですね、自販機みたいな、こんな感じで自販機みたいなのでそのカードが売られていて、これを購入してチャージして、電車に乗るということになるようです。まあ、いろんな、まあ、切符買ったりだとかもちろんいろんな方法があるんですけど、やっぱり、ね、よく分かんないので、まあ、ピッてやって勝手にねお金引かれる方が分かりやすいんじゃないかなと思います。はい、そしてここが、駅ですね。インチョン空港からすぐの駅になります。ここから今回の、目的地
明洞に向かって行きます。はい、着きました。ちょっと電車の中で動画回せなかったので、そこはご了承ください。まあ、でも日本の電車よりちょっと広めな印象を受けましたね、韓国の電車。はい、すごく快適でございました。そしていよいよ地上に上がってまいりました。この黄色いお店はナッツの専門店らしくて、いろいろな味があるとのことで美味しかったです。はい、そしていよいよ韓国の街なんですけども、思ったよりも海外感を感じましたね。はい、なんか車が右側車線走ってるだけで僕は海外感を感じることができるんですけども。はい、ソラリア西鉄ホテルに到着しました。日系のホテルで、すごくあのフロントにも日本人の方がいらっしゃって、すごく安心してチェックインすることができました。ちょっといいお部屋に泊まらせていただいているので、ルームツアーをしてみたいと思います。はい、ここはですね、実は20階で、はい、後から夜景を見せますね。まずちょっと玄関の方に行きます。はい、ここが玄関になってまして、玄関になってまして、ここが、洗面台と浴槽付きのお風呂です。すごい綺麗ですね。はい、こんな感じです。はい、そしてこっちがお手洗い。はい、ここも綺麗ですね。海外なんで、あのウォシュレットとかあるのかなと思ってたんですけど、やっぱり日系のホテルなんで、ちゃんと日本のトイレが、自動のトイレがついてました。やっぱ駅とかはね、まだウォシュレットとかなかったですね。やっぱいいですね、日本の。ちょっと衣装が入ってるんですけども、こんな感じでクローゼットと、こっちもクローゼットと貴重品入れ、これ僕のアウターなんですけど、貴重品入れじゃない、貴重品入れと、あとは部屋着ですね、が入ってました。はい、そしてここに鏡があって、はい、こっちが部屋になります。広々としたベッドとソファーと、あとここにもなんか荷物置きかな、ここはありますね。そしてこんな感じです。はい、そしてちょっともうね、遅い時間になっちゃったので夜景が見えるかわかんないんですが、こんな感じです。ちょっと見えるかな。はい、20階に泊まらせてもらってます。ちょっと反射しないようにカーテンの内側に入ってみます。よいしょ、あ、難しいですね。はい、こんな感じです。ちょっと画面が反射しちゃってるんですけど、また明日の朝になったら、朝のこの20階からの景色を皆さんにお見せしようと思います。それではおやすみなさい。はい、おはようございます。明洞、韓国2日目の朝です。このホテルの景色をお見せしようと思います。こんな感じです。すごい、20階からの眺めでございます。ビルが立ち並んでいて、すごく都会なんですけど、この反対側にはなんかヨーロッパみたいな景色も広がってて、ちょっと不思議な感覚です。思ったより韓国は、なんだろう、外国感がもっと日本っぽいのかなと思ってたんですけど、ちゃんと外国でしたね。そしてこちらが21階にあるホテルのロビーからの景色です。めちゃくちゃ綺麗でした。今回韓国に宮崎から直行便で行かせていただいて、いろいろな場所に取材に行ったので、その様子は UMK のリンクなどでご確認ください。